起業したい夫への嫁ブロックはどんどんやった方が良い理由。起業するとか転職するっていうところに対して価値観が合わないから嫁ブロックが起きてますと、自分の人生一番よく考えてるのは自分ですから、説明責任はあるけども説得責任はない。いい奥さん像をアップデートしないと働き方とか嫁ブロックなくならないと思うんだよね。私嫁ブロックも何かっつったら多分世間体なんですよ。なんとか銀行のなんとかじゃなくなるっていうところの不安だけを押し付けるのは多分悪のブロックというか、起業する流れって僕あると思いますよ、そっちがチャレンジすれば、はい、嫁ブロックとかなくなって もっとやれってなると思うんですけど、ね、嫁アシストになるんです。嫁アシストになっていくと思うんですよ。やっぱ女性の自立がもっと進んで、うん、女性にとって生きやすいビジネス社会を作れば嫁ブロックなんかなくなると思うんですよ。全く佐々木さん久しぶりに、いいこと言うね。